ですね。でその山村さんは非常にその皆さんの、製造業の経営者の方も、それから、当時通商産業省でしたけれども、グッドデザイン賞やっている振興会、非常に信頼が厚くって、随分長い間グッドデザイン賞の審査員を務めていらっしゃいましたけれども、1990年代エコデザインというのが生まれてきましたね。で私の感覚ではエコデザインというのは本来エコロジーなんだから、トータルな自然の生態系を捉えてというものですけど、日本では、当時は省エネルギー効率を高めるということで、家電メーカーがエコデザインという言葉を使うというのが、イメージとして非常に強くって。でそれ以降、ようやくこの頃サステナブルという言葉が生まれてきて、先ほど山村さんおっしゃったもっと広い目で、そのデザイン、ものづくりを捉えるということにようやくこの頃なってきたように思うんですが、そのエコということでありながら、そのエネルギー効率だけを考え、でもそれが今はそうではないというふうに、3.11を含めてですね、時代が変わってきた、そのあたりのご感想いかがでしょうか。そうですね、グッドデザイン賞も同じことでして、グッドデザイン賞の歴史は50年間、つながっていたわけですが、特にやはりデザインっていう概念もですね、どんどん変わってきていて、社会を反映したものに応じて、やはりエコデザインっていう部門ができて、サステナブルデザインっていうのができてきたと思うんですね。でこれはやっぱり大きな一つの、そういう賞が生まれた背景としては、やっぱり社会的にですね、やっぱりエネルギーというものの大切さということが特に言われるようになってきた、中でもですね、特に石油資源の枯渇化ということがですね、随分大きなテーマになって、こういうことに対応するためにやはりエコデザインが生まれ、そしてサステナブルというのが生まれていった。だからサステナブルというのもエネルギー効率を、どう考えるかっていうのがスタートであったはずなんですが、やっぱり現在に立ち返ってみると、もっと全体的に大きな視点でものを考えなきゃいけないだろうということは、地球規模であり、あるいは宇宙規模であり、あるいはもっと国全体として、本当にその環境という問題をですね、考えていくと、単にエネルギーの効率化の問題だけではなくて、自然の、やっぱりその大切さとか、あるいは、CO2 の問題も、ありますし、あるいはその資源そのものの鉱物資源の、枯渇という問題もありますし、いろんな問題がですね、たくさん、現れ始めてきた。そういう意味では、そのサステナブルっていうですね、持続性の高い視点に立ってものを考えましょうという、もう少し分かりやすい言葉が生まれてですね、これが今もですね、サステナブルデザインというふうに言われ続けているゆえんなんですね。そういう中小の方々にも決してその風力発電とか、そういったいわゆる先進再生エネルギーっていうのは何か遠い話ではなくて、自分の現在持っている技術だけでもそれは作れるんだと、それも知恵一つで作れるんだと。そうですね、電子のプログラミングを必要としないで、アナログでっておっしゃられましたけれども、それがやはりデザインの力だと思うんですよ。デザイナーとそれから中小の方々力を合わせて、で未来に向けてですね、グローバライゼーションと言いますけれども、日本の中に力を呼び込みしたいと思います。今日はどうもありがとうございました。